ちょっとねアーク溶接機 100V もし欲しい方はちょっとすごいおすすめかもしれないですねこれ。
はい、皆さんこんにちは。いかがだったでしょうか。ちょっと前の動画で紹介した激安の溶接機ですね。前回の動画では半自動溶接の機能しか紹介してなかったんですけど、被覆アーク溶接の機能もついてるんでちょっと試してみたんですけど、全然もう昇圧機なしで何の問題もなく溶接できちゃいました。ちょっとね、驚きを隠せない性能でしたね。値段がね1万2000円くらいですからね。いや恐ろしいですね。ただまだ数回しか使ってないんで耐久性的なところはまだわからないんですけど、これから故障もなく使い続けられるんだったらめちゃくちゃいいっすね。ただね、1個気になったのがアークスタートする時にアークがすごく出づらい。一回出ちゃえば問題ないんですけど、被覆アーク溶接する場合はこのいらない板とかで一回こうアークを出してから本溶接始めないとちょっとうまくいかなかったですね。そこだけ注意すれば全然半自動も被覆アーク溶接も全然使えますね。これ1万2000円ですよ。これちょっと何だったんだろう今までのはっていうくらいすごいですね。これそんな感じで今回は被覆アーク溶接だけでこの焚き火台的なものを作ってみました。この1万2000円で買える溶接機でも、半自動はもちろんですけど、この被覆アーク溶接でも全然こんなやつは作れますね。なんでちょっと初めてね溶接機買おうと思ってる人はとりあえずこれ買ってみてもいいかもしれないですね。1万2000円なんで、練習用に買ってもいいかもしれないですね。耐久性はちょっとまだ自分もあんまり使ってないんで保証はできないんですけど、性能的には全然大丈夫です。とりあえず今完成したんでちょっともう寒くなってきたから火入れしてみたいと思います。ちょっとこの塗装も剥がしたいんで、一回焼いちゃえば塗装も剥がれると思うんで、一回火入れして塗装を剥いだら耐熱塗装しようかなと思います。寒い。顔映ってみて。嫌だ。キモかった。